おととい、大勢の人がカメラを向ける先にいたのは大野里関と同じく津幡町出身の大正海関です。2人は相撲留学のため新潟県で中学高校時代を過ごしていて、今回大野里関の大関昇進を祝い、大きな顔写真がラッピングされた列車が新潟県内を走ることになりました。その後行われたトークショーでは、大関昇進の伝達式で述べた口上について聞かれると、高校の前の顧問だった村山先生に相談して、そこで、優勝したその日に連絡をして、まだその時は大関っていうのは決まってなかったですけど、口上を何にするかっていうのを。優勝が決まった14日目の時点で恩師に相談し口上を考えていたと裏話を明かしていました。そして観客からはこんな応援コメントが。ぜひとも糸魚川市内から予備さんを持ってください。期待の声に大野里関もこの笑顔。いや、嬉しいですね。こうやって大関が誕生することはとてもめでたいことだし、皆さんにお忘れ物のご案内です。あなたらの杖最高です。昇進しかないでしょう。さらに上へ、はい、横綱ですね。頑張れ。地元石川以外にも熱い応援を受ける大野里関、今後もさらなる期待を背負いながら、まずは次の九州場所に臨みます。